会議には東京など首都圏の知事と横浜市やさいたま市など政令指定都市の市長ら9人が集まり、首都直下地震の際の対応など広域にまたがる課題について話し合われました。国はすでに首都直下地震で政府などの中枢機能が喪失した際の地方などへの機能移転について議論を始めています。会議では石原知事が遠隔地に移転するのは論外と発言するなど、知事らはバックアップ体制を首都圏周辺で整備するよう今後国に求めていくことを決めました。バックアップというのは首都圏全体の陥没することではないんですからね、総合浮上というものをみんなでやろうということを一致して決めました。